ぶつかったということで、確認作業を行います。確認作業には少々時間がかかるところです。お客様にご迷惑をおかけします。ぶつかったということで、確認作業を行います。確認作業には少々時間がかかる見込みです。お客様にご迷惑をおかけします。